どうも、エルザです。それでは、原神やっていきたいと思います。じゃあ、神殿に行きますか。まあ、それにしても、ガチャね。キャラのガチャはね、仕方ないところはあるんで、とりあえず、貯めながら行きますか。まあ基本的に主人公だけ使えればいいかなってところもあるんで、まあただ、他に強いのがいるんだったら欲しいっちゃ欲しいけどね。これからの冒険はますます危ないかもしれないから、ちゃんと準備しておいた方がいいぞ。モンドの鍛冶屋に行ってみようか。鍛冶屋、鍛冶屋は結構奥だな。なんか特別なアイテムっぽい感じだったね。鍛冶屋はあそこだ。汗だけだ。ほう。で、なんだ。さあ、武器を見せてもらおう。オーダーメイドできるんだ。当然だ。はん、お前に鉱石があればな。どこにでもある。じゃあこうしよう。鉄を持ってくれば礼はいらない。でね、その鉄がね、なんかイライラしてる。邪魔したのかな。一応鉄は持ってるんでね。ああ、まあいい。このい、さあ鍛錬依頼。ああ、この辺り出てくるんだね。あんまり使い道がないんだったら、時間は取るのね。鉱石を見つけたら、もちろん俺が急が、鉄を打つには集中力が必要だ。腕が良ければ、用がなければ仕事。間違ってはない。真面目な人だな。ちょっと短気なとこもあるけど、製造は彼に任せておけば大丈夫な気がするぞ。おお、だいぶすごいことなったな。腕試し。あ、これ手に入るってこと？もしかして。そのキャラは欲しいね。お試しステージ20。あ、ボタン押してしまった。おお、試しに動かせるのか。キャラ紹介ね。はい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 。はあ。弓なんだ。やばいね。敵の強さがやべえな。ここだよ。風だ。はいはい。
ああ、元素の話ね。やべえ。積極的に使っていきつつ、ああ、こりゃええ。お、話が通じないなら叩くマリでしょう。これはこれでいいな。でもこのまとめるっていうのが強いな。足元に気をつけて。よし、終わり。音ゲーかな。まあ、退出だね。やっぱ強いキャラというか、レアなキャラはやっぱ強いんだよね。そうか、それならそれで主人公も三角ボタンの技はエフェクトあるとよかったんだけどね。まあでもそれだとっていうところか。んで、あ、受け取るとで OK。はあ、お試しね。ああ、これでそういうことか。手に入るからやってみるといいよっていうところだね。任務ね。ちょっとね、役割がかぶってるからね、二人ね。それでいて、ここか。まあ普通に行こう。ここが放棄された地風守護の神殿の一つだよ。この神殿が放棄されたのは何年も前でね、モンドの人でもめったにここには来ないの。だから中は獣やヒルチャールの巣窟になってるかもしれないね。はあ、風魔竜でさえ自分の神殿を捨てたほどだし。あ、自分の神殿とは、実はね、私もショックなんだけど、風魔竜はかつて地風守護の一つとして数えられていたの。え？この話は置いといて、どう？何か感じた？ここの風少し変わってる。中へ入ってみよう。気をつけて、竜の力が影響を及ぼしているから。はあ、風の崖。口内、あ、探索なんだ。まあこちらでしょうね。でメンバーはまあ同じだからね。いやー、これあれだな、ほんとそのうち好きなキャラ引いた時の愛着はすごいだろうね。まあ課金はしない前提なんで、狙ったキャラが来るかどうかは別としてね。
の操作台を使えば扉が開くよ。見えた、神殿の最深部だ。あそこね、狙い撃ち。オッケー。さあ体験でちょっとやってみますか、様子見を。あ、持ってる武器は一緒って感じか。元素資格を利用するとさまざまな物体の元素特徴が分かりますと。はいはい。これね。はまずい、角笛の音。瞬間移動したね。きっとさっきの戦闘のせいで気づかれたんだ。でもこういう状況に陥った時のために秘密兵器を用意してきたの。その名も爆弾人形ウサギ伯爵。じゃあ行ってらっしゃい。爆弾人形ね。そもそも登ってこれないよね。これは特にワープができるとかではないのか。ね、回転ランブがあるんだよね。で氷が属性が反映されると。属性を考えてるときはありだねって感じだね。そこまで緊急性あるかって言われるとちょっと微妙だな。攻撃モーションもほぼ一緒だね、こっちの体験ちゃんもね。そうか、あれって火薬が詰まった樽だよね。うん、矢で撃てば起爆できると思う。まあまとめて戦うには強いか。これガード、シールドね。あ、強化してない割にはいいね。レアドルもちょっと初期の能力に差があるのかな。スタミナは消費しない。あのゲートは結局何だったんだろうね。竜の気配がする。あれが力の集まるポイントかな。よし、壊そう。疲れた。
でもこれで少しはジンさんの役に立てたと思う。以前なら城内の安全を死守することはできた。まあそれもジンさんの力があればこそなんだけど。でも今風魔竜がモンド城内を直接襲うようなことがあったら、風向きが変わったのなら策も考えるべきよ。アンバーが考えた。あー、意地悪やね。いい言葉だ。これはリサさんの口癖だよ。そうだ、前に話した四風守護の話だけど、過去の歴史に興味があったら、はいはい、リサさんに聞いてみるといいよ。先に言っておくけど、私が歴史苦手とかそういうんじゃないからね。図書館司書の知識が偵察騎士を上回っているのは当たり前のことでしょ。怪しいな怪しいな。で挑戦はまず一つ成功。上昇気流ね。これでちょっと取れるやつも出てきそうだね。さあ秘境を出ると、まあまだね、敵がそこまで強くないから気にしなくていいかなってレベルだけど、これあれだな、いろんなキャラ使ってみたいね今変わったキャラがいなくて、属性もまあ全員違かったか良かったけど気になるね。よし、じゃあ次の、次だ、次。ね、これをすると、あね、この二人が多分手に入るんだろうけどね。で、遠いな、意外と遠かったな。よし、行こう。来たか。近くに来てくれ。何か匂うか。炎スライムが焦げた匂いだこの神殿で少し予想外のことがあった。スライム、ヒルチャール、それから風魔竜が残した魔力のつながり中はきっと賑やかなことになってるだろうな。雑魚ばかりだ。気合の入った発言だな。ボレアスの神殿がこんな風になるなんて実に残念だ。行こう、お嬢ちゃん。四風守護は祀られなくなったが、古の風が消えることはない。四風守護の周りを掃除してやろうか。ガイアはどんな感じなんだろうね。レベル5。よし、行こう。ほう、最初とちょっと違うね。さてと、俺が騎士団の戦い方を見せてやるぜ。おお。あ、使えるのか。ただけんね。蘇生のもん。あ、そういうことね。復活するのここなんだ。お前って本当にせっかちだな。俺の推測が正しければ神殿の突き当たりはそこだ。なんでわかるんだ。経験だ。長年後片付けをしてきた経験だよ後片付けね。はいはい、必需効果ね。凍るのか。こいつはどうだ。足場が取れるってわけね。これ。旅
び人、お前は神の目を持っていない。そうだろ。どうやって元素の力を使ってる。ああ、なんで使えてるのか不思議だね。そうなんだよね、主人公、そうか。この世の断りとしては、多分今言った神の目っていうのが器的なもんなんだろうね、魔法の。お前って本当にせっかちだな。で、これも蘇生のもの。おお。はいはいはい。こいつはどうだ。おお、ダウンしたね。あ、こういうマップギミックもあんのね。それは面白い。あ、一応帰れた。なるほどね。こいつはどうだ。前に道がない。空域を利用して上に登ろう。飛んだね。え、ここ開けると、火か。よし、こいつはどうだ。こいつはどうだ。これ弱点属性ではあるけどっていう感じか。おお、これか。あとはね、これで火は消せるよな。終わった後やったね。鋭いな。ジンから称号をもらって騎士にならないか。ああ、確かに主人公強いからね。さあ、行こう行こう。凍らせるんだ。原因全焼。そういえば知ってるか、風魔竜はかつて四風守護の一つでな。詳細は俺もよく知らないが、興味があるなら代理団長にでも聞いてみるといいぜ。詳細はやっぱ知らないんだ。まあまあ秘密なんだろうね。お、あ、いたいた。で、これ壊して終わりっていう感じかな。風魔竜はそれで力を吸い寄せてるのか。可能性はある。早速やるぞ。おお、いい動きするじゃないか。まさか有能な戦士だったとはな。神殿での戦いは勉強になったぜ。褒めすぎて恥ずかしい。騎士の謙虚さも兼ね備えてるとはな。お前がモンドを救う勇士、きっと自由の都の新たな伝説になる。俺は騎士団本部にいるから、暇な時いつでも来てくれ。そうだ、いい酒場を知ってるから、そこでもいいぞ。なんとか収穫はあっただろ。風魔竜から遺跡を一つ奪うことに成功したな。ここからは俺の後片付けの時間だ。他に用があるなら先に戻っていいぞ。じゃあお先。ヒルチャールの知能で奇襲なんて思いつくわけがないと思っていたが。お前らの仕業だったんだな。
仕事の効率が悪すぎる。問題ない。おかげでお前も巻き込めたんだ。こっからもっと面白くなる。なんかかっこいいの来たね。あれいいな。やっぱキャラ大事だね。赤髪か。だいぶ正反対な感じだったね、ガイアとはね。7になったね。で次が本の中の静電気と。こっち遠いんだよな。おでガイアがついたと。これでね、そうか。意外とだな。医者か。あー、まあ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 、一人増えたけどね。今回ここまでにしましょうか。で、次回は、こっちだね。次のクエストをやっていこうかなと思います。まあ、チーム編成で、一人増えたからね。楽しみだな。心得た。まあ、こんな感じでいこうかな。はい。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。良ければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあ、またね。